本邦、全般的に高気圧に覆われ、気流もほぼ穏やかな状態で飛行できる見込みでございます。手前機内でございますが、どうか到着までごゆっくりお過ごしくださいませ。ご搭乗誠にありがとうございました。小さなお子様を連れのお客様はお子様をしっかりお抱きください。